尊敬する旅行会秘書長、ご参会の皆さん、こんにちは。鳩山幸男でございます。私は長年 UI の理念を提唱してまいりました。 UI は自立と共生の理念を前提とします。共生すなわち和すること、そして自立すなわち同ぜずであります。大国間の対立が顕在化しつつある今日、それが文明の対立に至ることのないようにするためには、自らの尊厳の尊重と同時に他者への尊厳の尊重という友愛の精神を広く実現することが不可欠だと考えております。東西の文明の多様性を相互に尊重しつつ、対立を制御するための知恵を絞ること、大きな意味で歴史と文化を共有する東アジアの中でもまた共通性と多様性を相互に理解しながら各国が協力を進めること、その先にこそ習近平主席が提唱されておられます人類運命共同体、そして私が提唱いたしております東アジア共同体があるのだと確信をしております。